シャーペンナシンを電子レンジに入れると光るって知ってた？これはプラズマ放電が発生するからなんです。シャーペンナシンには黒鉛が含まれていて、電気を通しやすい性質があります。電子レンジのマイクロ波が黒鉛を急激に加熱することで局所的に高温になり、空気中のガスがイオン化してプラズマ状態になり発光します。でもこれ絶対に真似しないでください。電子レンジが故障したり、最悪火災の危険もあります。似たような現象はアルミホイルやブドウでも起こります。電子レンジの中では思わぬ危険が潜んでいるので注意しましょう。